こんにちは。テンバーアカデミー、堀秀夫です。今日は FBA のですね、販売ができなくなっちゃった商品、あるいは、販売してるけど売れないから取り戻す商品、これの変装方法の、ご説明です。まず、この手順をやると非常に安く、商品を取り戻せます。アメリカ国内送料60円ですね。0.5ドル50セント、約60円です。全然普通に送るよりは桁違いに安いということですね。やり方なんですけど、まずインベントリーでですね、FBA インベントリーに行ってください。FBA インベントリーの中の戻したい商品にチェックを入れて、このクリエイトリムバルオーダーというところをクリックします。そうすると、こういう画面になりますので、ここでですね、送り先の住所を入れて、で、いくつね、まあ、大抵1個でしょうけど、販売不可になっている商品は。で、戻したい商品、販売不可の方の商品、販売できるけど戻したい商品、これに数字を入れてコンティニューを押してください。これで、あとは、画面通り進んでいけば、指定の送り先に商品が戻ってきます。まあ、時間はね、普通にマルチチャンネルで発送したりするよりはちょっとかかりますけど、まあ、全然値段も安いですし、この方法を取ってください。でまあ、普通の方はね、転送会社使うかもしれませんけど、転売アカデミーの会員さんは、アメリカ国内で、受け取って、また納品するということも可能ですので、その宛先使い方とはまたご確認ください。以上、FBA で安く商品を変装してもらう方法の設定方法でした。まあ、わかんないことあったらまた画面キャプチャー撮ってご質問ください。以上、天満アカデミー、堀秀夫でした。